皆さんこんにちは。関西エリア代表のみきちです。今日の方言で聞いてみたい偉人の名言集第26弾はチェケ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 じゃん。仕事の喜びを知る秘訣はたった一つの素敵な言葉で言い表せることができる。それは楽しみながらやるということだです。これをみきち風の関西弁で言ったら、仕事をする喜びを知る秘訣は素敵な言葉で言い表せることができるで、それは楽しみながらやるっていうことです。みんなの仕事も楽しみなことになったらいいなって思います。じゃあまた明日、バイバーイ。